皆さんこんにちは。大阪観光大使を務めてます、プロボクシング世界チャンピオンの京口博人です。皆さんこんにちは、大阪観光大使を務めさせてもらってます、セレッソ大阪の柿谷陽一郎です。新型コロナウイルス感染症の拡大防止で大切なことはまずは予防することです。できるだけ混雑した場所への外出を避けてください。どうしても外に出なければならないときはマスクを着用してください。いつもより念入りに石鹸で手を洗ってください。手指消毒用アルコールの使用も有効だそうです。ただ今はマスクが手に入りにくい状況です。もしお手元にマスクがない場合、ハンカチやタオルなどを代用して口を塞ぐことも飛沫を防ぐ効果があるそうです。いつもポケットにハンカチ、タオルを。そして何よりも大切なことはしっかりと食事をとること、十分な睡眠をとることで健康管理を心がけてください。みんなの心がけで新型コロナウイルス感染症の拡大を止めましょう。一刻も早く収束することを願っています。学校が休みで早く外に出たいと思っている子どもたちたくさんいると思いますが、もうちょっとの辛抱をしてください。みんなが元気になって僕たちもスタジアムでリングでお会いできることを楽しみに待っています。